外してみますね。どうなってるかというと、こんな風になってるんですね。この中の構造こういう風になってますので、それに。ネジが切ってありますの、ここ、ネジが切ってありますので、これであと取り付けてあげます。これは標準のこういうものですね。うん、ここにこれをこういうふうに差し込むわけですね。あと電池はこれビデオカメラ、これはソニーのビデオカメラの電池なんですが、それも使います。